みなさんこんにちは。現代のもののけ姫ことまこです。ちょっとというかめちゃくちゃ散乱してるんですけども、今日は、荷物のまとめ方、パッキングですね、をご紹介したいと思います。グアムに行く、約3泊4日の荷物を、これからまとめてみようと思うので、ぜひ参考にしてみてください。スーツケースはこんな風に、地面に置けないので、ベッドの上に、広げています。なのでちょっと掛け布団とかがもしゃもしゃしてます。でスーツケースのサイズは機内持ち込み用のサイズになります。で今回まず、スマートドライブを持っていくので、スマートドライブの充電器と、あとこういう GoPro のケースを入れたのがこの袋ですね。あと固定グアムなんですが、電圧がちょっと違うので、電圧、海外の電圧にも対応している固定を持っていきます。コンセントの口は、グアム一緒なので平気なんですが、まあ一応念のためにこれですね、これおすすめ、海外でおすすめのこういろんなコンセントに対応している、これ1個で対応してるやつです。で、ここに USB の口が2つついてたりするので、一気にたくさん充電できます。こんな感じ、楽天とか Amazon とかでいろんな色が売っているのでおすすめです。で、あと、ビーチサンダルを、これ100均の袋です。ビーチサンダル持っていきます。ビーチサンダル、サンダル持っていきます。で、これがオムってか排尿セットですね。これも100均とかにあるトラベル小分けバッグなので、今回は結構どうだろう、つなぐ率が多いのかなとかいろいろ考えて、そんなには持っていかないんですけど、尿取りパッド、これ1回分の150ミリの1回分のやつが2枚と、4回分の尿取りパッドが3つです。でやっぱこれですね、カテーテルがめちゃくちゃかさばる。1日6回出すとして12本持っていくんですけど、予備でまた6本とかで、18本くらいこんな風にまとめて、それと同様に正常面も同じくらいの数だけが必要なのでかさばります。で、あとアルコール面ですね、こんな風にまとめます。で、あと別に敷きおむつ、敷きおむつは2枚くらいでいいかな、2枚キャリーの中に入れます。これなんですが、これ車椅子カバーオリジナルで作ってもらったものになります。どんな風に使うかとか、どんな感じなのかっていうのは、グアムで動画を撮ってくるので楽しみにしていてください。これでしょ。で、あとこれ、これがお風呂セットになります。機内の持ち込みとかを考えてもいるので、シャンプーとかトリートメントは容量持っていける 100g のやつを持っていきます。で、あとこういうもらえる系の化粧水と、あとこういう小分けパックの普通の小分けのパックとかは、
わざわざ化粧水ボトルを持っていかなくてもいいので便利です。で、クレンジングはこんな風に別の容器にピュピュピュって出して持っていきます。で、あと綿棒とこれ、この錠剤のやつ、これですね、これヘアオイルなんですけど、まあ、これも、ね、こういう風に全部小分けになってるので旅行用には、めっちゃ楽ちんです。で、こういうちっちゃい袋に入れます。トラベルポーチで、あとこれがまたこんな風な感じで分けて、まあ、絆創膏とあと爪楊枝と歯間ブラシとあとなんかオロナインとかちょっとだけ持っていきます。海外行ってお肉とかめっちゃ食べるのに爪楊枝とかがないから必ず旅行には爪楊枝持っていきます。で、あとやっぱり女子が一番かさばるのがこの化粧ポーチです。で、まあ、さっきのやつもそうなんですけど気圧で液だれがしちゃう可能性があるので、こういう液関係のファンデとか、リキッド系のやつはこんな風に別袋で入れといた方が化粧ポーチの中が汚れないのでおすすめします。こんな感じね。で、これが水着とか、まあ、あと下着とかです。これをまとめます。何個かこういうビニール袋も持っていくことをおすすめします。まあ、キャリーケースの中にと、あと自分の手持ちバッグの中にとか、あとお着替え用の、車椅子に下げておくようなリュックの中にも私はいつも必ず何枚か入れています。で、あとはアンダーバッグですね。車椅子の下につける、アンダーバッグも持っていきます。夏服なのでそんなにかさばらないのがいいですね。結構こういうナイロン系の私素材、ナイロン系の素材を持っていきます。まあ、シワにならなりにくいし、すごいぺったんこになるので、私はね、くるくる丸める派。見えるか。よいしょ。まあ、あと服は、まあ、最悪というか、まあ、あっちで買えばいいかなっていう感じです。で、こういうさっきの機械系は私は服のところに挟めて、まあ壊れないように一応クッションの役割を服にさせています。やっぱりね、このトイレ用品と化粧ポーチが一番かさばります。ほんとね。結局でも尿取りパッドとかは使えば帰る時には減るので、まあ、その分お土産スペースとかが空くのでは
ないかという魂胆です。こんな感じで、で、まあ一人で行くときは、バックパックに詰めるんですけど、今回は友達がいるので、キャリーケースにしました。こんな感じでキャリーの積み込みは終わりです。自分でちゃんと持てるくらいの重さじゃないと、車にも積めないので、そこは注意です。ここら辺残りは、自分が背負っていく、この車椅子と一緒に行くこのバッグに詰めます。はい、ではこんな感じで、グアムに行くための荷物の積み込みパッキングをお伝えしました。この動画が役に立ったなと思っていただけたのであれば、ぜひいいねボタンと、あとチャンネル登録をよろしくお願いします。では本日も最後までご視聴ありがとうございました。